Baby, can you hit my line? I just wanna make you mine. I'm busy, always on my grind. I don't wanna waste my time.今日はパドルのハウトゥーをやっていくんですけど、その前にたまたま海で会った自分が三重県におって、小学校も中学校も一緒やったそのトッププロボディーボーダーの方が、現れたので、紹介したいと思います。はい、おはようございます。おはようございます。トッププロボディーボーダーの山下奈美香ちゃんです。山下奈美香です。小学校もね、中学校も一緒で久々に会いましたね。お久しぶりです。どうも。じゃあいきなり聞きたいんですけど、ボディーボードでもパドルするんですか？パドルします。何を意識してやるんですか？どうやろう。そんなに意識することはないけど、気合があれば結構速くなると思います。いや、全ては気合。気合ですね。まあ、とりあえず気合が大事ということで。了解しました。お願いします。気合でいきます。はい、ありがとうございます。はい、さようなら。マジでこんな感じ撮ってんねん。マジでこんな感じ撮ってんねん。バン。チャンネル登録よろしく。はい、こんにちは、村田らしいです。今回もかなり小ぶりの千葉県なんですけど、まあそれはまあしょうがないということで、サーフィンの練習をしていくんですけど、今回の動画は、まあ、タイトルにも書いてあるんですけど、3つのパドル法を、試してみて、結局どれが一番速くて一番役立つのかっていうのを、検証していきたいと思います。今日の波はなんか軽くて最後にバーンっていう、なんかそういう感じの波なので、まあ、波によってもパドル法は変わってくるんやけど、まあ、こういう波でのパドル法を、検証していきたいと思います。3つのパドル法っていうところなんですけど、それを今から、説明していきたいと思います。3つのパドル方法なんですけど、1つは自分のやり方、僕がいつもやってるやり方と、まあ、2つ目に、今までやってきとって今はやってない、パドル方法と、あとはサーフィン始めたての人たちが最初教えてもらえるような、コツとかのパドル法、この3つを、今回はどれが結果が一番早いのかを検証していきたいと思います。チャンネル登録よろしく。まず、一つ目が、最初、まあ、サーフィン始めた頃とかが教えてもらえるようなこと、まあ、自分も最初そういうことを教えてもらったんですけど、まあ、こういう風に大きくパドルする感じ、もう一番遠くまで伸ばして、で最後も一番後ろまでこう水を、かく、このやり方、まあ、こんな感じです、まあ、これがサーフボードやとしたら、こうパドルして全部、腕を伸ばしきってこんな感じです、まあ、ちょっと陸なんでなんか変な感じで見えるんですけど、まあ、海入ったら全然変な感じじゃないんですけど、まあ、こんな感じでもう腕を伸ばしきって一番遠くまでやって一番下まで伸ばしきる、でこの曲がこういう時も肘を伸ばしきって、パドルをする、より深く、パドルをすることが、大事っていうのを最初僕も視聴してくれてる皆さんも、教わった方がいると思うんですけど、このパドル法を、今から一回試していきたいと思います。
はい、今1個目のパドルをやってきたんですけど、動画見てもらったら分かると思うんですけど、やっぱり自分結構正直な感想やと、やっぱりこういう風に大きに書くパドルっていうのは、やっぱりこういう風にやって、ここの距離がかなり、無駄な動きやなと思いました。結構正直なんかこういういつもこういう大きいパドルをしやんからすごい、違和感があったし、大きく漕ぐとこの時間が、もったいないのもあるし、こういう風な速い波とかはやっぱりこういう大きなパドルをすると、もういつの間にかもう自分はもう立った時にはもう波が崩れとる場合があると思うんですよ。まあ普通に、メロな波で波に余裕がある時は、まあ、こんな感じのパドルでも余裕があっていけるかなと思うんやけど、本当にパドルを速くしてテイクオフしたい方はこのパドルは正直あんま良くないなと思いました。このパドルはまあサーフィンを初めてテイクオフできたらいいなって感じの方に、とっておきのパドル方法かなと思いました。なんか簡単やし、普通にコツもなく、まあ普通にこう大きく漕ぐ、これが初心者向けって言ったらなんか変やけど、まあ初めて教えてもらうときに教えてもらう、まさにこのパドルはサーフィン初めてやる方には、いいパドルかなと思います。チャンネル登録よろしく。はい、2個目、次なんですけど2個目に、説明していくのが、さっきはこういう風にかなり大きいストロークのでかいパドル方法をやったんですけど、次は逆にもう何やろ、 YouTube で大原ひろと君とかが言ってたこのカマキリみたいな動き、もう大きくじゃなくてもうかなり細かく、さっきと真逆でめちゃめちゃちっちゃくカマキリみたいな動きをやっていきたいと思います。まあちょっと分かりづらいので、ちょっとさっきみたいに板を描いてやっていきたいと思います。これがサーフボードやったら、この辺に寝転んで、まあ、さっきは、まあ、こんな感じで大きくパドルしたんですけど、次はここを肘をもう全然伸ばさずに、これだけ、この動きです。この動き。もう本当に、もう肘は伸ばすじゃなくて、もう完全に常に肘を曲げといて、もうこういう風な犬かけみたいな動きを、やっていきたいと思います。この動きは、大原ひろと君とか大原サリちゃんとかが、やっとる使い方って言ったので、自分もそれを真似して、もう一回次海に行っていきたいと思います。まあ、正直こういう動きっていうのはなんかストロークも短いし、なんかどうなんやろうって結構自分的にも疑問やったので、今回それをちょっと一回試していきたいと思うので、やっていきたいと思います。はい、今、一発目と違う、ストロークの小さいちょこちょこカマキリみたいな、やり方をやってきたんですけど、結構感想的には正直結構、すごいいい感じでした。今日の波はちょっと早めで、速い波の感じやから特に良、かったかなと思います。まあ、最初のこのストロークがでかいやつはこの大きく漕いでる間に波が崩れてしまうから全然良くなかったんですけど、今回のカマキリみたいなちょこちょこパドルするやつは手の回転数が速い、まあ、でもストロークは、長くできんし深くも掘れやんし、まあ、大きなパドル大きな感じはできやん、感覚的にはそういう感じに思うんですけど、でも実際に漕いでみてやるとこういうことにすることによって回転数が速まるから、こういう波にはかなりいいかなと思います。まあ、もちろんメロンな波でもこのカマキリみたいなパドルはかなりいいと思うんですけど、まあとりあえず、良かったです。まあ、最初のパドルに比べてこっちのパドルの方が、本当に良かったと思います。まあ、パドルを変えるっていうのは なかなか簡単じゃないし、やっぱりパドルって慣れてないと、まあ、今回の自分もそうなんですけど、慣れてないパドルをするとすごい違和感もあるし、なんかすごい難しいんですけど、
まあ板とか波によって板とかフィンを変えるのと同じで、波によってパドルを変えたりするのも一つの上達法やと思うし、一つの楽しみ方やと思います。次に説明するのが、まあ、自分流のパドルなんですけど、これは、まあ、ハウトゥーで何回か説明したこともあるんですけど、まあ、さっきは、まあ、1回目はこういう風な大きなパドル、こう肘を伸ばして大きなパドルで、2回目にこういう脇を締めてパドル、こういう小さなパドルをやったんですけど、3つ目に僕流のパドルはその2つを、まあ、足したかのようなパドルなんですけど、こう、まあ、大きくはいかんないけど、まあ、肘ここで一気にあのパドルするときに完全に肘を伸ばすんですよね。伸ばして、でこの変えるとき、変えてこの変えるとき、こう一周回すときに、一周回すときには肘を伸ばさずにこう返す。だから簡単に言うとこんな感じの動きなんですよね。だからカマキリを、まあ、残しつつ、まあ、1個目の大きなやつも残しつつ、これを足したような感じのパドル方法をやっていきます。まあ、さっきみたいに寝転んで、説明していきたいと思います。はい、ここからパドルするんですけど、まあ、1個目にやったのがこういうパドルですよね。あの大きなストロークを、長くして、で2個目にこういう風なちょこちょこしたカマキリのやつで、3つ目に僕が撮影するのが、1個目と、2つ目を足した感じのやつで、ここで一気に肘を、伸ばします。で、できるだけ自分的には遠くに、伸ばした方がいいと思います。で、帰るときに、まあ、こういう風に肘を、脇を締めて、水を外に飛ばします。で、戻すときなんですけど、戻すときに、こういう風に、まあ、大きく円を描くんじゃなくて、もう、ここですね、ここ。こういったら、こう返す。こういったら、こう返す。だから簡単に言うと、ここしか、このラインしか使わないパドルなんですよ。だから脇を締めながら、このラインしか使わずに、もうこんな感じ。こんな感じですね。だから、ここのラインしか使わんことによって、ここの距離がなくなるので、無駄がなくなるんですよ。だから実際ここの距離って正直、あんまいらんと思うんですよね。だから、ここだけの、距離、一直線だけを使ってパドルすると、無駄がなく、しかも、かなり速い。自分的にこのパドルがベストやなと思っとるので、このパドルを今から、海で試していきたいと思います。でそれでもしそれで、2つ目のパドルの方が良かったと思ったら、それもそれやし、まあ、この波はこの波なので、まあ、いろいろ試していきたいと思います。ってきたんですけど、何やろ、やっぱり自分がいつもやっとるパドルっていうのはやっぱり慣れもあるし使いやすいってのもあります。だから結局どれが一番いいってなった時なんですけど、まあ、正直言うと自分のパドルが一番良かったなと思うんですけど、まあ、それぞれ結構いろんな2つ3通り試したんですけど、まあ、1つ目の大きなパドル、こういう風に大きくパドルはその別にあかんとかじゃないんやけど、こういう速い波とかには絶対に向かんなと思いました。まあ、その理由はさっきも言ったんですけど、こういう風に大きく書いてパドルしてる間に波が崩れてしまうんですよね。だからあまりそのパドルはこういう波には良くないなと思いました。メロな波とかはまあいいかもしれんけど、こういう波にはあまり良くないということで、終わりました。で、それ二つ目にあった、あの、ちっちゃく書くパドル、カマキリみたいなパドル。あれは本当に自分的にも初めてだったんですけど、かなり良かったです。これはぜひ、視聴者さんも試してみるべきパドルやなと思いました。これは別に、軽い波、速い波関係なく使えるし、大きく書いて、そういうパドルじゃないけど、
なんかちょこちょこパドルやけど、これは実際に世界のトップサーファーの大原ひろと君とかも試しとるっていうか使っとるパドルなので、ぜひこのパドルも試すべきパドルやなと思います。自分で実際試したところでも、パドルが速くテイクオフが素早く立てたので、すごい気持ちいい感じの、パドルでした。で3つ目に最後自分のパドルをやったんですけど、これはもう普通に安定に、いいパドルだなと思いました。どれを使ってパドルするかは、まあ、人それぞれなんですけど、自分的には2つ目と3つ目がすごく良かったなと思います。別に一番いいパドルっていうのはあまりないけど、正解もないし分かんのもないし、だから、まあ、結局自分にはパドルを見つけていくっていうのが、まあ、結局一番いいんちゃうかなと思いました。はい、今回はこんな感じで終わっていきたいと思います。今回もご視聴ありがとうございました。ちょっとでもためになったなと思ったら、チャンネル登録とインスタグラムフォローよろしくお願いします。ではまた次の動画で。こんにちは。子供と一緒に入れるのが一番幸せですよ。